武蔵野市教育委員会の教育支援課です。新しい学校給食桜堤調理場の概要についてご紹介します。武蔵野市教育委員会では、学校給食に関する4つの指針を定めています。栄養バランスの取れた献立作成、安全と鮮度を重視した食材選び、素材の味を大切にする手作り調理、安全衛生の徹底を定めています。現在、2つの共同調理場と4校の自校調理施設を設置して給食を提供しています。新しい桜堤調理場は、今後の児童生徒数の増加に対応しながら、本市の特色ある給食を継続的に行っていくために整備をしました。施設の概要についてです。鉄骨造地上3階建ての施設です。1階は調理スペース、2階は事務室、見学者ホール、地域食育ステーション、3階は食器の洗浄スペースやアレルギー調理室があります。令和3年8月30日から給食提供を開始しています。提供先の学校は千川小学校、関前南小学校、中学校6校になります。最大5000食程度まで給食を提供できる施設となっています。整備までの経過です。平成28年度に児童生徒数の推計を行ったところ、既存の施設では、今後の児童生徒数の増加に対応した給食の提供が難しいことが分かりました。そこで平成29年に検討委員会を設置し、検討した結果、既存の桜堤調理場の建て替えを前倒し、これまでより多くの給食を調理できる施設にする必要があると提言がされました。それを受けて、計画の策定、施設の設計、建設工事を経て、本調理場が完成しました。新しい調理場で取り入れた6つのポイントをご紹介します。1点目は安全安心の給食の継承です。安全と鮮度を重視した食材の厳選、食材本来の味を大切にする手作り調理を今後も行うための設備を備えています。例えば、ハンバーグやシューマイを素材から手作りするためのコーナーを広めにとっていたり、炊き込みご飯を調理するため自動炊飯器ではなくて、炊飯専用の回転釜を多数設置するなど多様な献立に対応できるようにしています。このような市の指針に沿った給食を継続的に提供していくために、市が設立した給食食育振興財団に学校給食業務を委託しています。2点目は衛生管理の徹底です。最新の学校給食衛生管理基準に沿って設計しています。食品の汚染防止のため、食材の受け入れ、下処理、調理、食器洗浄などの作業スペースを明確に区分をしています。床の色も分けています。3点目は労働安全への配慮です。調理場内は効率的に温度湿度を管理する空調システム、省力化を図る電動調理機器、滑りにくい床材の採用などにより、働く調理員にも配慮した作業環境になっています。4点目は災害時の対応についてです。施設は高い耐震性を備えるとともに、市内各避難所における炊き出しの支援を行えるよう、米や調味料の備蓄庫、受水槽、非常用発電装置、プロパンガスに対応する窯などを備え、災害時にも調理ができるようにしています。災害発生後、4日目から7日目までの期間に、1日約4000食程度のご飯を提供できる備えをしています。5点目は食育機能についてです。調理の様子を見渡せる見学者ホール、給食に関する会議やイベントを開催できる地域食育ステーション、調理実習ゾーンを備えております。学校給食を通じた食育の推進と情報発信が行える施設を目指しています。6点目は環境との調和です。太陽光発電など省エネルギー設備を備えるとともに、玉川上水のある周辺環境と調和した落ち着きのある外観、また近隣への配慮として、防音防臭設備も備えています。武蔵野市教育委員会と給食食育振興財団は、これからも安全でおいしい学校給食を提供するとともに、学校給食を通じた食育を推進していきます。今後とも武蔵野市の学校給食にご理解、ご協力くださいますようお願いいたします。